先月18日に開催されたテレキュー主催のアナウンスコンクール、番組ではコンクールで受賞した中高生に実際にニュースを伝えてもらいます。今日この方です。霞ヶ丘高校1年の飯田智美です。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。今日飯田さん終業式だったということで、はい、なんか校長先生から宣伝されたんでしょ、その時。言われちゃいました言われちゃいましたでも頑張らないといけないですね。はい、はい、お願いします。桜の開花が待ち遠しい季節、一足先に満開の夜桜が楽しめるスポットが誕生しました。こちらは気象台にあるソメイヨシノの標本木。今日午前の様子です。黄緑色のつぼみが多いですが、ちらほらと先端がピンク色のものも。開花が待ち遠しいですね。そんな中、ところ変わって夜の福岡タワーでは桜のイルミネーションが始まりました。三分咲きから満開になり、花びらが舞い散るまでの様子を楽しめます。満開になるとタワー全体に桜が咲き誇り、圧巻です。また周辺の樹木も桜色にライトアップ。一足早い満開の夜桜に多くの人が写真を撮っていました。このイルミネーションは来月14日まで福岡の夜を彩ります。飯田さん、生放送で今原稿を読み終えた気持ちはどんな気持ちですか？全部読めてよかったなと思いました目標という何かありますか？部員がもうすぐ新入生勧誘の日なので、うん、5人以上は勧誘したいと思ってます。勧誘したい頑張ってください。今画面通じて宣伝してみたらどうですぜひ入ってください。霞ヶ丘の放送部です飯田さん、将来の夢は何ですか？中学校の先生になって放送部の顧問になることです、うん、素敵ですね。頑張ってください、はい、飯田さん、ありがとうございました。ありがとうございました。